た。私がブスだからだ。私ってブスだよね。ツイッターに書き込むと必ず粘着してくるやつがいる。その通りだな、ブッサ。先生を受けてみることにした。すごい、可愛くなったんだし、もっと言ってみない？かっこいい。目があった。今目をそらした。私がブスだから。私は決心した。もっともっと綺麗になってやるって。せっせとナイトワークに励むことにした。稼いだお金はもちろん整形費用に使った。これも綺麗になれたね。やっとお店に来れたの。すごく綺麗だよ。嬉しかった。さらにお直しを続けていった。家庭アプリみたいな顔になってるって気づいてる？可愛いってことじゃない。宇宙人みたいで怖いよ。今日限りでやめてもらうよ。君の顔が怖いって噂になってるんだよ。リュウヤに会えないじゃん。これで最後かもしれない。お金が稼げないの。リュウヤの本棚にして。それで一緒に住もう。おだよせよ、化け物。俺整形する女って苦手なんだ。じゃあもう来なくていいよ。可愛いよね。なんで分かってくれないの？ツイッターに投稿してみればいいんだ。すぐにコメントがついた。いつも私をブス呼ばわりしていた女子だった。すごく可愛いよ。俺超ブス戦なんだ。ブスになる整形最高。